Hi guys, welcome back to my channel, and we are back for another video reaction. And if you're new to my channel, hi, my name is Love. So for today's video, guys, we'll do react on this video titled "The Japanese-made subway under construction in Vietnam has finally been completed." I'm so excited to watch this one, guys. So join me. And what are we waiting for? Let's go.世界のジャパンチャンネルへようこそ。今回はベトナムに初めて導入される日本製と中国製の地下鉄についてと、それに対する国内外の反応をご紹介いたします。また日本の鉄道が世界中で認められる理由についてもお話ししていきます。話題となったベトナム初となる日本製地下鉄は日立製で、主要都市の一つであるホーチミンで運行される見込みです。全長 19.7km、その間に地上駅11箇所、地下駅3箇所の計14駅が配置されます。走行速度は地上で時速110キロ、地下で時速80キロになるんだとか。この計画は2012年に着工し、当初の予定では2018年の完成を目指していたものの、事業費の増加や地元での会計手続きが滞るなどして大幅に遅延しており、2022年中に試験運行と商業運転を開始する予定だそうです。すでに公開されている地下鉄車両の外観についてはベースを銀色とし、真ん中よりやや下のあたりに水色のラインが入ったデザイン。日本でいうと東京メトロ東西線の車両によく似ています。また車内も座席やつり革が水色で統一されており、爽やかな統一感を感じさせる印象です。ただ日本と違う点は、座席が柔らかなソファーのようなものではなく、すべてプラスチック製ということです。長時間座っているとお尻が痛くなってしまいそうですが、予算などの関係上仕方ないのかもしれませんね。一方、中国が主導している首都ハノイの地下鉄は2019年の12月に運行開始を予定していました。しかし2021年現在、正式運行はできていません。ハノイ市メトロ管理委員会によると、メトロの建設工事の完成率は 100% に達しているものの、竣工資料など運行に不可欠な技術書類が未完成のため、正式運行までの道のりは難航しているといいます。これらの未完成書類はメトロの安全面を評価するのに必要不可欠なものだそうで、一向にハノイ地下鉄の運行が実現されません。遅延しながらも順調に進んでいる日本主導のホーチミン地下鉄と、スムーズに行っているかと思いきや、次々と問題が出てくる中国主導のハノイ地下鉄。これらに対しベトナム国内では様々な声が上がっているので、その一部をご紹介いたします。俺は日本人が作ったものに対して絶大な信頼を置いている。鉄道車両だって例外なく世界最高品質だ。この地下鉄が走れば全てが改善されるんだろうな。日本製の地下鉄を利用できるんだから、ホーチミンの人たちはラッキーだ。やっとベトナムにも地下鉄が走るなんて嬉しすぎる。日本は我々ベトナム人にとって超絶と言っていいほど素晴らしいパートナーだ。これは全てのベトナム人をハッピーにするニュースですね。日本製とは似ても似つかない車両を買ってしまったハノイの人たちが気の毒で仕方ないんだけど、なんで日本製を選ばなかったの？いかにも日本らしいデザインだな。シンプルながら絶妙な美しさがあるんだよな。伝統的な日本の車両に似ていていいね。内装のデザインはちょっと違うけど、個人的には古臭いデザインに見える。一世代前の技術が使われているような印象を受けた。日本製品には派手さとかケバケバしさはない。質実剛健なんだよ。そして何よりその価値観が優先される。日本ではシンプルさは洗練だと捉えられているしね。日本製品を持っている人なら理解している概念だ。中国製は安いけど結果は高くつく。良いところもあるけど悪いところもあるというように、すぐにダメージが蓄積されていくし、安物買いの銭失いになりがち。何より日本との取引は安心感があるよね。
技術的にも進んでいて、肩を並べられる国は存在しないと思う。実際に走る日が今から楽しみでしょうがない。日本で鉄道旅をしたことがある俺から言わせてもらうけど、日本の鉄道の安全性と快適さは世界最高だ。日本人の誇りになっているのも納得だった。地下鉄車両が到着してすぐに走行テストができればいいんだけどね。その辺のことは政府に頑張っていただきたい。この車両を作ってくれた日本には本当に感謝している。一番心配なのはこの共有財産といえる鉄道をちゃんと守っていく意識が市民にあるかどうかだ。後悔しないためにも正しい発注相手を選ばないとな。今まで日本に仕事を任せて失敗した試しがあっただろうか。いや、ほぼゼロと言ってもいいはずだ。ハノイの件ももうすべて日本に任せようじゃないか。ベトナム人はもっと信頼というものを重視しよう。日本製品に対するベトナム人の信頼が絶大だ。デザイン的にはがっかりなんだが。デザインに文句を言ってる人がいるけど、高速鉄道か何かと勘違いしてないか。これは街中を走る鉄道なんだぞ。合理的なデザインになっていることに気づいてほしい。日本製品のデザインは別格だよな。独自性があるし、他の国とは比べられない。デザインが美しいし、高級感がある。どこかの国が作った車両とは大違いだ。ハノイはこれ以上中国を選ぶのをやめてくれ。市民はもううんざりしてるぞ。日本製に乗れるなんて、ホーチミン市民が本気で羨ましい。ハノイ市民は請負会社さえはっきりしていない。謎の中国車両に乗るしかないんだから。俺と家族は強制じゃない限りは絶対に利用しないつもりだ。デザインが綺麗だし、品質も間違いないと思う。日本の人たちはどんな時だって徹底的に注意深く物事を行うってよく言われるけど、それは事実だと思う。もしホーチミンでまた新しいプロジェクトがあるなら、市はそれも日本人に任せるべきだ。本当に幸せだし、誇らしい。そして何もトラブルは起きないだろうという安心感がある。この鉄道車両は美しい。乗客のマナーも同じくらい美しくあることを願っている。日本製はいつだって確かな品質がある。だから少しくらい高くても市民は納得するんだ。価格は大した問題じゃないよね。俺たちは日本製という特別な信頼を買うのだから。以上がベトナム国民の反応です。離れた国でありながら日本の技術や安全性を信頼し称賛している声が非常に多く見られました。ここまでの信頼を獲得するには、これまで日本がしっかり約束を守り確かな製品を作ってきたという実績があるからだと言えます。ではこのことについて日本人はどのように考えているのでしょうか。高くても良いものを、日本企業頑張れ。中国の場合、日本が先にやった製品と技術書類などを使って真似することしかできない。今後真似ができないものを供給することを日本の戦略にするべきだ。安全概念のない国営企業に安全書類なんて作れるわけない。手抜き工事を隠蔽するのに必死で書類すら満足に出せない。駅周辺の土地を買い占めて経済侵略するための鉄道工事だから、適当な手抜き工事しかしてないと思う。ありがとう。日本は信頼できると言っていただけると嬉しいですね。日本製は高品質で、中国製は作りが雑で壊れやすい。どちらに軍配が上がるか、火を見るより明らかですよね。快適な暮らしは時間に余裕を作る。とても大事なことだよね。災害が起きた時にその差が如実に現れるだろうね。日本は災害大国だから、その対策の蓄積が中国とは雲泥の差だと思うわ。これが日本人の心意気なのでしょうね。戦後復興を進めてきた日本の努力の賜物ということではないでしょうか。世界に誇れる技術ですね。書類の責任にしているだけで実際はできていなさそう。
デザインはベトナム人が選んだのです。日本で見ないプラスチック製の椅子は東南アジア主流です。工事をしてくださった真面目な日本人に乾杯、誇りに思います。相手が中国では話にならないよ。技術、モラル、プロ意識すべてにおいて次元が違うからね。すなわち民度の違い、模倣、手抜き、隠蔽、詐欺、騙しの天才国には真似できない。運転技術、車体メンテナンス、線路メンテナンス、運行システム、ベトナムはそれらすべてを日本に任せちゃダメだ。いつか手が回らなくなるし、費用もかかる。料理と同じで研究して吸収して自国のアレンジを加えて競い合おうじゃないか。それがお互いの国のためだ。車両のデザインは好き嫌いあるだろうけど、地下鉄だから正面を見ることなんてほとんどないんだよね。ものづくりの基本姿勢が違うのと一番大きな違いは運営に対する考え方じゃないかな。はっきり言って日本の運行管理にかなう国はないし、中国なんぞ下の下。日本の技術で世界に喜びや幸せを届けられるのは本当に嬉しいことですね。日本は他国の作ったポンコツ製品が引き起こしたものにはかかわらず尻拭いをすることのないようにしましょう。以上が日本人の反応です。やはりベトナム人と同じように日本の技術や信頼性を称賛する声が多いですね。日本人の場合は特にどこの国より日本製品と関わる機会が多いですから、より強く実感できているのではないでしょうか。このように日本の鉄道技術は国内外で定評がありますが、日本を訪れた外国人を驚かす鉄道の秘密はそれだけではありません。日本の鉄道の発着が正確であることも評判になっているのです。私たちにとっては電車が必ず時間通りにやってくるのはあまりにも当たり前のことですが、これは世界的に見るととてもすごいことなのです。このすごさが現れているのが遅延の基準。日本の場合1分以上の遅れが遅延とみなされますが、例えばイギリスの場合は短距離路線で5分、長距離路線で10分以上の遅れがないと遅延とみなされません。その他イタリアの普通列車は15分未満の遅れは定時扱い、フランスの高速鉄道では14分未満、在来線の寝台列車は30分未満の遅れは遅延と認めないなど、日本に比べて世界の定時到着に対する意識は緩いということがわかります。それゆえに日本鉄道の正確性は世界から称賛されているのですが、実は日本の鉄道も1900年頃まで時刻表通りに運行できず、乗客から批判や不満の声が上がっていたのです。乗客からの批判を受け、日本鉄道会社も定時運行の実現に向け真剣に取り組んでいきました。まず正確な運転を可能にするためのシステムを構築することに徹底。15秒刻みの非常に細かい航路表を持ち、起点となる駅からの距離を示したキロポストと呼ばれる標識で遅延時間を確認し、ズレが生じれば停車駅で調整するようにしました。また技術の発展により運転もシステム化され、車外の運転指令室から信号機や運転士に指示を出し、外部から支援するシステムが構築されました。さらに技術が発展し、現在では新幹線の運転表示板に今出すべき速度が表示されるようになったり、最新鋭の車両にはダイヤが乱れた時に誤差を計測し、自動でスピードが調整される低速走行装置が設置されるようになるなど、新しい技術をシステムに取り入れています。このように世界で認められる正確さを手に入れてもなお快適な鉄道ライフを送れるように研究し続けてくれている人がいるのです。いかがでしたでしょうか。世界各国と比べても日本の鉄道がいかに安全で丈夫か、さらには正確に運行できる技術など信頼できるものであふれているということがお分かりいただけたと思います。私たちはそんな鉄道を毎日利用できる環境に感謝しなければいけませんね。日本には鉄道以外にも世界に誇れるものがたくさんありますが、その中から一つだけ海外の方に紹介するとしたら、皆さんは何を紹介しますか？よろしければコメント欄で教えてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。
Well, there you have it, guys. The Japanese-made subway under construction in Vietnam has finally been completed. Wow, this is really a very good video. Wow, we are so happy for Vietnam having this Japanese-made subway. I think it would be more convenient and fast for Vietnamese to travel, work, school, and going malls in Ho Chi Minh, where they will construct the subway metro in Vietnam, and also helps resolve so many issues like every country's problems, such as traffic, air pollution, and also helps a lot in promoting economic development. In that way, they can travel fast, comfortable, convenient, they can save energy, time, and money. And money too, guys. And Japan is a world leader in rail technology. Rail transport is a major means of passengers transport, especially for mass and high speed travel between major cities, and commuter transport in urban area. You know, I can say that this project of Vietnam and Japan is really helpful for, you know, Vietnamese. And wow, this is really amazing, guys. Like, two countries helping each other to, you know, to improve their economy. And also, guys, the Ho Chi Minh City Metro, or HCMC Metro, is a planned rapid transit network that will serve Ho Chi Minh City in Vietnam. Its first metro line. Line 1 started construction in 2012 and is scheduled for completion in late 2023, with the operation starting in 2024. As of 2021, most of the network is in the planning stages, with projects for different lines advancing as funds become available. Wow. There you have it, guys. That was your reaction video for today, because I really, really enjoyed watching this video, and it's really, really a good video, you know, telling us about this project of Vietnam and Japan helping Vietnamese people with their everyday lives, transporting to, you know, Ho Chi Minh, going to their works and everything. And I think this project is very helpful to Vietnamese. So thank you so much, Japan, for doing this project, and congratulations, Vietnam. And if you want to watch a full video in this, I'm gonna put a link in the description box below. Please check it. And if you haven't subscribed to my channel, please do like, share, comment, and subscribe. And also, guys, please don't forget to hit the notification bell so you'll be updated to all my videos. Hope you have a wonderful rest of your day today, and I'll be seeing you guys later. Thank you so much, guys. Stay safe, everyone. Bye.